どうやったらリラックスできるのって言われたらどうしたらいいんですかね？呼吸法っていうのがすごく大事になってきますね。一つは腹式呼吸ってやつですね。お腹を膨らませてお腹で息を吸ってるようなイメージをしてする呼吸であったりとか、あとは478呼吸法っていうのもあります。4秒ゆっくり鼻から吸い込んで7秒止めます。でその後8秒間口から息を吐き出すっていう呼吸法があります。腹式呼吸も478呼吸法もリラックスさせる、睡眠に誘うような副交感神経が優位になるからなんですね。